ル伝説ユルゲン・クロップ、監督業からの引退を正式発表。速報、ユルゲン・クロップがサッカーからの引退を発表した。本日をもって、コーチとしての私の仕事は終わりです。気まぐれで辞めたのではなく、総合的な判断でした。私は世界最高のクラブのコーチも務めてきました。ありがとう、ユルゲン。クロップ、監督業引退するのか。リバプールに来てくれてありがとう。そしてお疲れ様でした。ダンケ、ユルゲン。クロップ完全引退決めたか。改めて本当にお疲れ様だよ。クロップマジか。数年の休暇とかですらなくそこまでのレベルですり減ってたんやな。でもやっぱ大好きな監督が最後に指揮したクラブが自分の大好きなチームで嬉しいです。改めてありがとうクロップ。去年カラバを取った時プレミアより CL よりも嬉しかったって言ってたのが印象的。若手を積極的に起用して取ったからという意味だと思ってたけど、もっと好感傷的な部分だったのかもしれないね。最後の1年でタイトル上げれて本当良かった。クロップのドイツ代表だけは見てみたかったな。いつか引退宣言撤回して充電溜まりまくったクロップがどこかで監督やってくれると勝手に思ってる。でもまずは本当にお疲れ様。ありがとうユルゲンクロップ。今年1ビビる、クロップが去るのは、ベニテスやロジャースも好きだったけど、やっぱりクロップは別のベクトルなんだわ。寂しいですが、クロップ監督業お疲れ様でした。クロップ引退か、お疲れ様でした。あんたがら世界最高の監督です。クロップ引退か、マジでありがとう、本当にありがとう。日本サッカーすら進化させた偉大な人物だった。